時刻は午後1時を回りました。こんにちは、マリリンギノワン通信の時間です。私はこの番組のパーソナリティの高田翔子です。この番組はギノワン市大山にあるギノワンマリン支援センター、通称マリリンギノワンのホットな情報を皆様にお届けする番組です。ギノワンのダイビング情報、マリンスポーツ情報、マリン用品セール情報、施設内レストランピッピのご飯のお得な情報もご案内していきますので、楽しみにお待ちください。さあ、この番組ではメッセージを募集しています。ではですね、このメッセージ、もうゲストじゃないので、ゲストじゃないので、もう相方ですね、相方に、はい、自己紹介とメールアドレスの連絡をお願いしたいと思います。はい、マリリンギノワンの田中です。よろしくお願いします。はい、はい、ではこの番組ではメッセージを募集しています。メールアドレスは797@fmginowan.com、 797@fmginowan.com です。また FM ギノワンではユーストリームで映像と音声をネット配信しています。FM ギノワンのホームページから見ることができますので、そちらもお楽しみください。ツイッターも連動していますので、たくさんツイートしてください。はい、お待ちしています。はい、はい、変わり映えしない顔ぶれではあるんですが、はい、ちょっと久しぶりですよね。久しぶりですね。はい、一月ぶりぐらいかな、なんだかんだで。あ、そんなに経ってます？多分、おじさんがね、おじさんたちがね、しばらくおじさんたちが喋ってくれたんですけれども ね、はい、はい、その間にですね、私たちはいろんなことをしておりまして、はい、私は、大阪に行ってました。あ、大阪に。はい、もうね、うん、今日からこの番組聞くよっていう人に、うん、突然の自己紹介ですけど喋っちゃいます、そのまま大阪弁で。突然喋ってしまいますけど、実は大阪出身なんですね、私。私もそうですね、同じく2人2人大阪出身ということで、はい、私は、好きすぎ移住で15年目。はい、よこさんは？私も好きすぎ&仕事で、うん、今7年目ぐらいですね。なので大阪には帰ってましたというよりは、行ってましたっていう感覚にもうすでに近いね。どっちかもね、なんか分からんくなるよね。感じですね。なんか沖縄帰ってきたホットもするしね。そうですね。なので私も仕事柄と、はい、こっちに長いこと住んでいるのと、普段は標準語と、あとおろくなまりなんですけどヨーコさんと喋ってる時はコテッコテの関西弁になってしまうよね。そうよね、関西弁しか聞かへんけどね聞かへんね。いや、普段ちゃんと標準語喋ってるよ。そうね、そうね、うん、お仕事されてるときは。はい、そうですね。はい。はい、ということでですね、はい、ちょっと所用がございまして、大阪に帰っておりまして。はい、はい。4月って、大体新学期でしょ？そうですね。うん。新学期なので、子供がいるので、新学期早々学校休みますってわけにもいかないので、もう長いこと4月の大阪って近寄ったことがなかったんですよ。いや、私もほんまにそうですね。でしょ？うん。で、今回この4月の前半、1週間ぐらいいたので、まあ、15年ぶりぐらいに見事な桜の。15年ぶり？うん。ソメイヨシノのトンネルってやつをですね。そうよね。本当にね、絵とか写真とかじゃなくて、もう本当に15年ぶりぐらいに桜を味わってきました。ねえ、私もフェイスブックや友達とか上げてんの見て、いいなと思うけど、4月ってね、なかなか帰りにくいでしょ。なかなか帰ってないよね、本当に。で、その4月にちょっと大阪行く機会があったとしても、桜の見頃って本当に1週間歩かないか、ああ、わかります、わかりますぐらいでしょ。一部咲きからもう散ってしまうところまで合わせると、それでも2週間ぐらいでしょ。2週間ですよね。もう早すぎてもあんまりだし、散り出したらまたそれはそれでなんか道路とかね、風情はあるけど、ちょっとびちょびちょなってるね。びちょびちょって言うな。そうそうそう。なので、どの期間も、それぞれ綺麗ではあるんだけれども、この一番見頃っていう、私はたまたまそのね、下に花びらが落ちないぐらいの満開さ加減に当たったんですよ。じゃもう本当に咲いたばっかりって感じだ。もうね、今咲きました、私みたいな。いいね、すごかった。なんかもう、やっぱり初めて見る人のような、うわ、こんなんなんだっていう。もうだからね、用事があって大阪には行ったんですけど、用事半分ぐらいにして、あっちこっちのね、桜の名所と言われるところに観光客のように、ね、そうなんですね。
で、ということでね、久しぶりにその大阪へ帰ってきて、あ、沖縄と全然違うっていうのを改めて思ったことがたくさんあったので、あ、はい、今日は久しぶりに、いつもさ、宜野湾自慢とかさ、そうね、そういう感じなので、久しぶりにね、沖縄あるあるの逆の、ああ、こちらから大阪あるある？沖縄ないない。沖縄ないないね。沖縄にはこれがないっていうのをね、やってみたいなと。あ、OK です。楽しみです。ね、はい。ということで、桜が出てきましたので、この番組始まった当初、はい、ヘビーローテーションでかけてた、スマイリーパックス。皆さんご存知ですか、スマイリーパックス。ご存知ですか、当初はやってた。一応ですよね。一応一応うちのテーマソングの、はい、これは言っちゃっていいのっていうのもスマイリーパックスだよね。うん、そうですね。はい、が、桜の歌を歌っていますので、それを皆さんに聞いていただきたいなと思います。はい。はい、ではスマイリーパックスで桜しるべ。
さて、沖縄ナイナイを沖縄ナイナイ、はい、お届けしております、はい、さっきはね桜だったんですけれど、はい、このね桜しるべを聞きながら、はい、先日大阪に行ってきたという玉木ちゃんも加えまして、はいはい、何がないっていう話をしていたら、うん、玉木ちゃん大学生のくせに超渋いとこ行ったよね。渋いね。玉木ちゃん自分で言う、はい、はい、何でしょう。山菜です。大学生が山菜って言う、普通ないけどね。確かに、うん、しかも ね山菜の中で何が好きなんですか。タラの芽です。タラの芽とかいう大学生聞いたことある。確かにね。でしょ、渋いね。沖縄の人知らないね、絶対ね。沖縄の人ね。で、うん、あの山菜もスーパーにはね、はい、売ってるけど、うん、そこらに生えてる山菜取ってお母さんが料理してくれたとか、そういうやつだよね。そうです ね知り合いのおじちゃんが持ってきてくれて、うん、みたいな感じ。あった。甘辛く煮てくれるんよね。そうそうそう。いや、じゃあもうほぼ天ぷらでしたね。天ぷらもいいね。ふきのとうとかね、うん、あとね、わらび、わらびとかね。わらびはおひたしで食べました ね、あ、美味しい。あとうどとかね。ああ、美味しいよね。そうね、はい、っていうようなね、うん、このね、一体いくつっていうような平成生まれの玉木ちゃんも加えまして話してましたが、はい、実は私は大阪の箕面市というところの出身なんですが、はい、箕面にも実はね、沖縄にないものがあるんですよ。箕面でしょ。この季節になるとやっぱり、あ、ここは大阪じゃないと思う。え、大阪？箕面しかない。箕面にが有名。有名。あちこちにありますよ。あちこちにあるし、うん、京都だったりとか、あと、まあ、日本全国にこれの綺麗なところ、有名なところ、広島とかね、あるんですけれど、なんだろう。うちの箕面市も、観光名所としてはとっても、明治の森国定公園というところが、うん、これが有名。お猿もありますけどね。猿とか滝のイメージ。そんな猿って言い放たんといても、お猿ちゃんね。お猿ちゃんね。お猿ちゃんと、うん、もみじ。あ、もみじはね、綺麗、そうですよね。そう、もみじのね、名所なんです、箕面市って。あー、そうなんですね。うん、なので、うん、もみじで実は有名なんですよ。知らんかった。あー、知らんかった。知らんかった？ちょっと PR が足りないね、箕面市もね。箕面市ね、猿しかね、箕面市頑張って。もみじまんじゅうも、平島にもあるけど、箕面にもあるんですよ。そっかそっか、もみじまんじゅうとか、もみじの天ぷらとかあるんですよ。揚げるんですか、そのままもみじを。かりんとうみたいな衣で揚げるので、もみじ自体の味は全然しないんですけど、もみじが中にこう赤いもみじが入ってるっていうもみじの天ぷらもあるんですけど。そっか、沖縄ないか。そういえば沖縄ね、そのもみじというか紅葉自体がそんなに、まあ、なくもないけれど。そうですね、うん、紅葉自体もほぼないし、うんうん、まあ、山菜も、うん、山菜って感じじゃないよね。よもぎとかはジューシーにして食べたりするけれども、うん、寒い冬を経て春に山菜が芽吹くっていうイメージはないよね、あんまり。そうですね、春の食べ物っていう感じは、うん、季節感がね、うん、あんまり季節の食べ物っていうのはあんまり沖縄来てから意識はしてないかもしれないですね。そうですね、まあ、夏になったらマンゴー来たって思うけど、ね、マンゴー来たみたいに思うけどね、うんうん、はい、ということで、そういう季節ものと、うん、あともう一つめっちゃ怖かったのが、うん、ちょっと大阪でのお引越しを手伝ったりしたので、はいはい、荷物を運ばないといけないので、うん、車での移動が結構あったんですね、はい、で、沖縄の人車で移動っていうとわざわざ言うほどのことでもないんですけれど、うん、大阪に住んでいて、はい、その近所のスーパーにお買い物とか言うんじゃなくて、はい、その例えば箕面市から大阪を経て、うん、さらに南の堺へ行くとか、うん、大阪を経て京都へ行くとか、はい、どこに行くにも、うん、電車が充実しているし、はいはい、でその道路が混むし、うん、ほとんどこの車移動のイメージがないんですよね、大阪。そうね、うん、そうでもないですか。うーん、うち田舎だからかな。車移動する？結構ね、うん、あでもまあ電車までもう遠かった。あーはー、バス乗って。あ、そうそう、でうちもそうなんですけど、まあ、どっかお出かけするっていうと家族で出かけるときはやっぱり車が便利なんだけど、自分で出かけるっていうと、うん、旅行にしても何にしても割と電車移動なイメージが強かったので、はい、車に乗ってないことはなかったんですけど、うんうん、ずっと車を運転してるというイメージじゃなかったんですよ、はい、そしてね、うん、今回そのお家の車を借りて、はい、引っ越しであちこち大阪をうろうろしたんですけど、うん、まあ道路怖いよね。
まあ大阪はね、あの運転が荒いとか言うのは、うん、まあ置いとくとしてもよ、置いとくとしても、うん、あの高速道路が縦横無尽に走っていてそれをどこで乗り換えたらどこへ行くのかが全く分からなくて、あれでしょ、環状線、環状線とか、うん、やばいよね、近鉄南、近鉄線、阪神高速、うん、なんか知らんけどね、もう高速道路が山ほどあって、はいはい、もう分岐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 で、うんうん、自分の行きたいところに行くのにナビ使っててもわからないんですよ。うん、わかります、それは。ナビでちゃんと行き先を指定してるのに、うん、左左左って左が3つぐらいあったりとかそう、車線が4車線とかあるじゃないですか、で、ね、5車線とか、そしてね、4車線あって、うん、それを何メートルかわかんないけど、うん、これっていうぐらいの短い期間で、あります、ね、3車線ぶった切ってこっちのところの分岐に行かないといけないとか、それわかる、どこか場所わかる、わかる、阪神高速からあっちに行く方や、そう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 、池田に行く方や、池田、そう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 ここみたいな、あのし、そこお母さん絶対運転できひんから、うん、いつも私担当でしたもん、これでしょ、この短時間で3車線ぐらいをぶった切ってガッガッガッって行くんだけど、うん、そのみんなここで分岐だからここは大変なんだなっていう気持ちの人は一人もいないので、いないですよ一人もいない、もう本当にね、窓開けて旗でも出そうかなと思うぐらいの怖かった。だから沖縄って、うん、あの私は沖縄で仕事から高速道路をよく使うんですけど、沖縄自動車道使うんですけど、はい、まあ分岐一箇所よね、まあひたすらまっすぐですもんね本当に沖縄ってシンプルで素晴らしいなと思いましたね。確かにね、うん、あとなんかいつも大阪で思ってたのは、うん、高速乗ってお金払うじゃないですか、うんうんうん、なのに渋滞してるでしょあんま早くない、うん、早くない、いや、いいじゃないですか、早くない早くない早くない、なんかもったいないなって思って、うん、でも下もっと混んでるからね、そう、もうあれが私の中ではイライラでしたね、うん、そうだね、あの、うん、沖縄自動車道でこうあの渋滞しましたっていうのは、うん、まあラッシュのね本当に一時を除いてほぼそうね、出口とかね、うん、出口付近がちょっとっていうぐらいで渋滞っていう感覚ないもんね。ね、シーミー渋滞するんですよね。あ、シーミー渋滞と、あとあの開園祭から帰る時の宜野湾コンベンションセンターからの あれもひどいね。そうね、っていう風に、うん、あの名指しできるぐらいの渋滞だよね。はいはい、はい、そうですね。ということでね、あの渋滞と高速道路の恐ろしさ、うんうん、これは沖縄ないない、沖縄ないないですね。でもね、なくて正解だよね。うん、だから沖縄の人運転できないでしょうね。あ、できないね、怖いよね、きっとね。怖いと思いますよね。うん、怖い、うん、はい、あの容赦ないしね、みんなの運転がね確かにね、うん、だから沖縄来た時に反対にイラッとしましたもんね、やっぱりね。あ、そうそう、あの、うん、スピード感が違う。そうね、うん、うん、ほんでその大阪の人は、うん、なんかこういや、こんなこと言うと沖縄の人に、大阪の人に悪いんだけど、はい、人のことをあんまり考えて運転しないというか思いやりがないというか、あ、遅い方が悪いみたいな。そうですね、うん、トロトロ、してたら怒られますもんね、うん、怒られる。だから、うん、田舎道なんかでおじいちゃんが軽トラとか運転してたら、うん、その後ろを私たちなんかもイライラしながら走りはしますけど、はい、イライラするけど、まあまあおじいちゃんの生活道だからそこに割り込んでる私たちが悪いなぐらいの気持ちで今は走ってるんですけど、はい、まあ大阪そんなこと思う人一人もいないよね遅いんじゃこらみたいな感じで、ね、早くどけってね、うん、横にね、うん、なりますよね、はい、ちょっと待ってよ、うん、あのね、阪神高速神戸線も混んでるから高速の意味ないから国道43号線走る、 走る、あ、下ね、下、はい、高架下、はい、確かに、そう、まあ、まさにまさに混んでるね、本当に混んでる、うん、はい、というのが、はい、まあ、うん、そうですね。玉木ちゃんに怒られた。うん、また喋りすぎた。また喋りすぎて、うん、曲2曲目なしですねって言われたので。大した話してないけどね。大した話してないけどね。うん、あれ？あれ？おかしいね。ちょっと待って、まだ翔子さん的にはあったんじゃないの？大阪あるある。いいよ。あれ？あの結名詞の桜をせっかく用意してたのに、うん、ないけど飛ばして。飛ばして。で。もうそろそろ沖縄は夏ですねって言ってダイビングの話しようって言ってたのでそこのとこちょっと行ってみる？そうですね、はい、そろそろねダイビングの季節になってきたので、はい、あの一応ねマリリン宜野湾って言って、うん、マリン支援センターの番組なので、うん、はい、ダイビング情報言いますって口頭で言ってるのでなんもそうね、ちょっと言って、うん、ダイビング情報、はい、ね、そろそろ本当に、うん、いい季節になってきたんで、うん、マリリン宜野湾、まあ、マレー沖縄
がダイビングをやってるんですけど、はい、まあ、そこで一応毎月、うん、いろんなツアーを組みたいなっていうことで、うんうん、まあ、今からいろいろ周知したりとか、うん、お客さんの方に声かけするんですけど、うん、まあ、月1回はいろんな沖縄も本島だけじゃなくて離島だったりとか、うん、いろんなポイントありますので、うん、そこをツアーってことで泊まりで行けるようなものを行きたい、どうもみんな考えてるみたいなので、うん、ちょっと来週はそのあたりのお話を紹介して、うん、まあ、翔子さんはかなりのダイバー、いやかなりでもないですね、ブラックダイバーで、私本当に初心者ダイバーなんで、うん、ちょっとどこの島がいいよとか、うん、ちょっと教えてもらいたいなって思っています。でちょっとだけ予告で、うん、例えばこの近所だったら4月とか5月とかだったら何かもう予定があるんですか？一応で予定は、うん、トナキとかアグニ行きたい、トナキアグニのツアーを今多分募集してると思いますよ。あ、いいですね、うん、はい、わかりました。じゃあそれは来週詳しくということで、はい、うん、じゃあとりあえずさ、今聞いただけで1週間以内に連絡したいという人はどこに電話したらいいんですか？マレア沖縄の方に電話いただきたいので、はい、098-943-2230、うん、もう一回098-943-2230、うん、マレア沖縄の方まででお電話ください。はい、ダイビングしたいですって言えばいいんですかね。そうですね。はい。はい、オッケー。で、ホームページとかはありますか？うん、ホームページも、うん、マレア沖縄で検索していただくと、うん、いろんな料金だったりとか、うん、いろんな講習のスケジュールも載ってるんですけど、うんうんうん、ツアー情報はだいたいスタッフがブログを書いてるんですよ。うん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 、なのでそのブログとかを読んでもらったら、うんうん、こんな感じだよとか、そのスタッフ目線の面白い記事になってるんで、うんうん、ホームページからも飛べますか？ホームページから、はい、スタッフブログっていうのは飛べるんで、そちらを見てください。じゃあ、はい、もう、来週は夏に向けてということで、うん、ダイビング情報をね、はい、お届けしたいと思います。はい、はい、それではまた来週お耳にかかりましょう。さよなら。